はいどうもこんにちは、ナナです。はい、今回はねメズマライザーがゲームだったらをやっていこうかなと思います。でね、今めちゃめちゃ話題のメズマライザーっていうボカロがゲームになったらしいね。いやすごいよね、ボカロがゲームになるなんて初めてなんじゃない。いや初めてかわかんないけど、まあなかなかないことだよね。すごいな。でこのゲームなんか装備を整えてミクと対戦するらしいね。なんかアンダーテール風らしい。で俺ちょっとめちゃめちゃボカロに詳しいわけじゃないから、ちょっとそこはご了承くださいということで、とりあえず始めてみようか。始める。あ、なんだ。メズマライザーがマップ BGM だったら。お、始まった。あ、動かせる動かせる。あ、看板あるね。夢の世界へようこそ。左テトショップ、上、ハテナハテナハテナ。あ、まあ、あとは操作確認と。OK。とりあえずこの石像はなんだ？これミクかな？ミクの石像だ。お目目が真っ黒。あ、お目目が真っ黒っていうのはあれか？曲の後半のあの、舌出しためちゃめちゃ怖いミクのことか、これ。急、なんか、急にミク怖くなるもんな、あれ。これは？僕の石像だ。なんだか恥ずかしい。うん、確かにな、それは恥ずかしいよな。自分の石像置いてあったらなかなか恥ずかしいな。で、レッドカーペットみたいなのが置いてあって、あ、これ、テトって書いてる。あれ？ドッペルゲンガー？あれ？俺、二人いないテトが。あれ？これ知るじゃん。あ、どうも。歌うの方のテトです。あ、なんだ、歌うの方？何歌うの方で。やばい、俺、詳しくない、これ、こういうの。最近、SV が人気で、絶賛嫉妬中です。何 SV って。スカーレット・バイオレットじゃないよね、あの、ポケモンの。あ、このテトにはなんか、2種類あるってことなのかな？ちょっと待って。待って、この曲。これ、お茶目機能じゃない？これ。ああ、なんか、ゆっくりなお茶目機能流れてるな、これ。すげえ。こういうのもあんだ。武器マニアのテトショップだよ。かわいいな。で、装備魔法、ちょっと待って。買う、売る、話す、出る。買う、ちょっと見てみるか。装備。フランスパン。ああ、これなんかテトが持ってるやつ、ね、確か。手作りクッキー。あ、でもちょっとわかんねえな、ここら辺は。普通のネギ。これはまあミクのやつ、多分。あ、いろいろあるんだ。ちょっと上から見ていくか。やべ、フランスパン食用、手作りクッキー、激辛カレー、テトのドリルポテト。あ、この、テトの、あれかな。このツインテのやつかな。普通のネギ。軍服。硬いフランスパン。着物。ツインドリル。はてなはてなはてな。あー、で、バツ。猫の手。パズルのピース。頭痛薬。さあ、まあそんなもんか。え、魔法。ぐるぐる。黒塗り。ターンライト。ドクターを呼ぶ。好きな惣菜。オーバーライト。オーバーライトもなんか最近めちゃめちゃ話題だよね。これもしかしたらあれなのかな？全部これ、ボカロの曲の名前だったりするのかな？いや、わかんねえな、あんまり。で、バケットメテ。ああ。で、あと、売る。なんか顔変わった急に。僕の店、買い取りとかやってないんで、じゃあ売るとか出すな、じゃあ。売るのコマンドを出さないでくれ。てか、それ、僕の店の商品。ああ、なんかめっちゃ怒ってる。かわいいの、でも。で、話す。メズマライザーって知ってる？いや、まあ、当選してんじゃない。それはもちろん、曲も絵も素敵で、毎日聴いてるよ。確かに素敵だな。怖い、ちょっと怖いけどね。でもさ、ボーカルがさ、ミクとテトじゃんって？お二人だね、と。あ、そうだよ、ミクと。僕じゃない方のテトね。あ、僕じゃない方ってのは、じゃあ、俺側のテトなのか？うわー、泣いてる、かわいいな。え、好きなもの。好きなもの。これはまあフランスパンじゃないの？最近は味のついた氷が好きかな。あ、そうなんだ。味のついた氷ってアイスボックスとかの話なのか、これ。まあ夏だしな、最近。暑いからね。なんだ。その表情ちょっと好きだな。あはー、さては君、フランスパンと答えると思っただろう？いや、まあそうだよ。そうじゃない。フランスパンは好きなものなんてくくりに収まるものじゃないのだよ。そうなの。強いて言うなら大好きなものだ。あー、そうか。君の声が好き。何急に告白してんの？急に告るじゃん。私の機械感ある声が好き？まあ確かにね、いい声だと思うよ。君は実にバカだな。おお、なんか照れてるのが可愛いな。
で、これは別に選べるわけじゃない。で、なんか買ってみる。装備とか。あ、でも待って、金が足りねえか、そもそも。まあ、こんなもんかな。あとなんかある。あ、なんだ。カバン、魔法、装備、パワー。見てみるか。カバンなんもないのか。魔法。俺、いっぱいあるじゃん、なんか。俺、なんかもう、あ、デフォルトでも元々持ってんだ。装備。あ、フランスパン、ネクタイ。フランスパンとネクタイをつけてるのね。パワー。攻撃力が増える。あ、まあ、いろいろステータスみたいな感じか。あ、じゃあ、あとちょっとなんだ。あ、あとなんかあるか。これは ?1 オツです。おお、これあれか。2チャンネルみたいなやつなのかな。じゃあ、あと下はなんかあるか。下なんかない、なんもないかな。あった。なんかやべえ。下になんか、なんかやべえのあるけど、何これ。目ん玉浮かんでる。おお、やばいかもしれない、これ。ちょっと、一回看板見るか。この先、現実。お、現実。幻と現実ってことこれ。一個さん出てくるこれ。で、これはあ、秋田ねる。いや、わかんないな。ちょっとこれもわかんないな。あ、テト。お金貸してほしい。金急に金の話。いきなり金の話ってなかなか強欲だな、こいつ、テト。お前、いきなり、いや、友達かわかんないけど、いきなり金の話すんだよ。あんた、お金ないんだ。しょうがないな。このねるが貸してあげる。あ、お前もう貸さなくていい。ちょっと甘やかさない方がいいって、それ。感謝しなさい。なんだ、1万か。1万 G 手に入れた。めちゃめちゃくれるじゃん。めっちゃくれるな、お前。こんな甘やかさない方がいいって、こいつ、友達なら。あ、じゃあ、これで装備とか買えるようになるのか。じゃあ、ちょっと上戻って、買ってみるよ、あれ。このテトショップで。買う。装備。何買うか。でも1万あるからな、だいぶ合流できるぞ、これ。ツインドリル、この4000とかも買えちゃうもんな。いや、これ買っちゃう?ツインドリル。ちょっとこれ、めちゃめちゃ、いい感じの装備っぽいからな。買ってみるか。買う。やったぜ。これでもまだ6000余ってるからな。あと、唯一してるオーバーライドも買っとくか。買う。あ、もうとりあえずもう、一通り見たし、上行ってみるか。メスマライザーね、オッケー。なんだ、看板があるな、また。HP を0にしたら勝ち。HP は?あー、なんて、催眠ポイントの略だよ。ハイプ、読め。魔法はマナがある限り、一ターンにいくつも使えるよ。マナは一ターンに少し回復。敵の攻撃中にもマナをゲットすることができるよ。まあ、もうなんとなくは分かったわ。よし。行ってみるか。うわ、ミクいるじゃん。よー。ヘトさん。面白い遊び思いついたんですけど、やってみませんか?あ、でもこれ、このミクはまだ黒くないな、目が。やるか。これ、やだにしたらどうなる?テトさん、ノリ悪い。今度やってくださいよ。いや、なんかちょっと気まずくなってるから、それ。なんかもうちょっと断り方あるでしょ。また後でね、みたいな。よし、やるか。やったー。じゃあ、早速、始めますよ。始まった。来た。初音ミクが現れた。立ち向かう、逃げる。あ、とりあえず立ち向かい勇気して、魔法、自分、カバン。あ、魔法か?あー、これね。さっきの見たやつか。これでどっか一つ選べるとこか。まあ、とりあえずじゃあひねくれとく。攻撃力を上げといて、ドリルキメラはひねくれるを使った。だいぶ身長差あるね、これ。これ、さ、ミクのなんか、ソックスぐらいの高さしかなくない?これ、大丈夫かな?攻撃力が上がった。あ、でもまだできるのね。まあ、とりあえずこれでいっか。はい、ターン終了。ドリルキメラはターンを終了した。お菓子積みの重さに手が震える。なんかしたっけ?わーい、テトさん、踊ろう。なに?あ、ちょっと待って、なにこれ?ちょっと待って、わかんないことしないで、ちょっと待って、これ、アンダーテールっぽい感じすんね、これ。あー、ちょっと危ない。これ結構ダメージ食らってんな。ミクが楽しそうにこちらを見ている。俺ちょっとさ、アンダーテールやったことねえからさ。あ、こういうシステムあんま分かってないんだよな。あ、とりあえずバケットミサイルやってみる。自分の HP50% 以下だから、なんかめちゃめちゃ上がるらしいわ。よし、OK。何?ドリルキメラはバケットミサイルを使った。あ、何それ?ちょっと待って、分かんない。何それ?何今の?今のあれ、
もしかして音ゲーみたいなことしなきゃいけなかった？じゃあこれもやってみようか。貫通ドリル。上、左、下、上。ああ、ちょ、むずいね、ガチで。テトさん、真面目にやってください。いや、こっちも真面目にやってこれなんだよ。バカにすんだよ、あんまり。あんまりバカにすんだよ、人のこと。はい、ターン終了して。また手震えてな。まだまだ、いや、これちょっとね、攻撃避けれるかわかんねえな。ミラクルスター、やばすぎる、ちょっと。なんかやばいけど、あ、死んだ。ちょっとこれ避けれなくないか。やったー。ミクの勝ちです。テトさん、ちょっと弱すぎです。お前バカにすんだよ、人のこと。むずいんだよ、これ。1000ゴールドあげるので装備買ったり、パワーアップしてきてください。いや、だいぶ装備は整えてんだよな、でも。なにこれ？クイズ！レモン！レモン、なにこれ？ちょっとな、急に、あれじゃん、あの、曲のあの感想のとこのクイズ始まった。危ねえ。3! HP3! やばいかもしれない。死ぬな、これ。歌声、なんだこれ。ちょっと待って、これ避けれるか？あ、死んだね。カラフルボールね。あ、これはね、簡単なんでね。避けれる。これは遅い。めちゃめちゃ遅い。遅いな。なんかこれ、なんかウイルスみたいな形してんだよな。気分が乗ってきた。いやー、これね、もうね、だいぶ毒がでかいね。この毒がマジで強い。赤い竜巻ね。あ、こんなもんで一回終了しとこうか。ターン終了。よし、毒だけで半分削ってるかな、今。犯した罪の重さに手が震える。ミクはロボットじゃない。いや、お前はロボットじゃないのか？ボーカロイドです。ああ、そういう意味。ミクミクウェーブ。うわ、これむずいんだよな、ちょっとこれ。これむずい。ちょっとこれちょっとむずいまして。これちょっとむずい。ああ、もう結構削られた。HP。これで一回ターン終了だ。OK。これ耐えれるかな？68しかないけど。全部ミク色に染まれ。クイズ。あ、なにこれ。ちょっと待って、これよくわかんないこととしない。なにそれ。どうすればいいんですか。僕は避けられませんよ。あ、危ない。よかった。めちゃめちゃ簡単な攻撃だった。ミクは何かを企んでるようだ。強制解除。あ、なにこれ。なにこれ。催眠を強制解除する。なにこれ。やった方がいいのかな。まあ、めっちゃあるし、やっとくか。8あるからな。はい。あれ？え？テトさん、何をしてるんですか？ダメですよ。勝手に解除しちゃう。怖い。何？よくわかってない、俺も。ダメ？やだ！やめて！なんかちょっとエッチだな。え？ミクの催眠を強制解除した。あら。ミクに付与されているすべてのステータス効果が解除された。え、ちょっと待って、それ。毒が解除されちゃうって、それ。え？まだ選べる。まあ、とりあえず回復しとくか。回復 C の。で、これもやっとくか、一応。はい、じゃあ、終了。犯した罪の重さに手が震える。あと BGM 止まったんだよな。怖いって。怖いんだけど、ちょっと。無言だよ、お前。どうした？何？冷たい空気があたりを包む。何をすればいいんですか？僕はもう。まあ、防御力上げとく？防御力上げとくだけはしとくか、一応。で、終了。また震えてるな。ずっと手震えてんだな、こいつ。怖いって思う。ちょっと無言貫くやめてよ、ちょっと。情報。逃げる。ダメって言われてる。この状態で攻撃したらどうなるの？これ。どうなるかやってみる？一回。貫通ドリル。なんか今、ステータスえぐいことになってなかった？あら！やばいかも。あれ、これ、あ、覚醒したミクだ。やばい、やばいってこれは。絶対やばい、こいつ。ちょっと、毒使っとく？初音ミク、ハテナになってる。赤い竜巻使っていて。やばい。でも結構削れてはいるんだよな。怖いな、これ、大丈夫かな？終了しといて。ああ、なんて言ってんのかわかんない。拡散弾。ああ、やばい。ちょっと攻撃、多すぎないかい？ちょっと多いね、それ。ああ、死んだね。やった。ああ、戻った。よかった。ちょっと安心したわ。ちょっと俺。よかった。戻ってよかった。
ミクロ、ああよかったよ。うん、勝ちでいいよ。ちょっと今回はお前の勝ちを譲ってやる。これちょっと体力回復稼ぎにちょっとターン使ってたら、なんかいつの間にかめちゃめちゃ範囲狭くなって死んだんだけど。何それ、ちょっとやばい攻撃来てる今。ちょっとやばい攻撃来てるって、それ何これ、やばいやばいやばい、何それ、カラフルボール、何それ、何これ。ジャンプはできんのしてたんだけど、急に来たからちょっとできねえ、そんな対応できないって。よし入った、みんな来たぞ、ここまで、ここまで来た、よっけ、おいけるんじゃないこれ、ようやくこれ勝てそう。いやでも HP がちょっとやべえんだよな。うわっ、あ、これ、やってないやってない、うわやってねえのかこれ。あでもカラフルボールだ、これこれこれ、ちょっとむずいんだよね、これちょっとむずい、ガチで。あーちょっとジャンプして OK、 あ耐えた耐えたぞ、来た、みんな来た。ちょ一応ドクター呼んどこう、ちょっと一応ちょっと怖いから、ドクター呼んど、一回回復しとこう。Help me. 君はバカという病気だ。で、これ回復しといて、よし、これで、多分毒でやられるよね。よっさあ。あれ、ちょ、あれなんでやれてない、なんでやれてない、ちょっと待って、なんでやれてない、なんでやれてない、なんでやれてない。ちょっと待って、それ聞いてない、聞いてない、聞いてない。なんで、あ、これ割合ダメージだからか。まあ、じゃあこれで倒せんのかな。はい、一応 100% だしね。これ当てたら当たるか、完全絶対当たるから倒せると。はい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 、きたー、ようやく勝った、めちゃめちゃ時間かかった、痛いのは俺の心だよ。俺何分かかったと思ったんだよ。いや、やりすぎですよテトさん、うん、時間のことこれゲームやりすぎってことこれ。で、あれ、ニクは一体何を、あー、これ催眠が解除されたのか、ようやくお前の洗脳が解けたのか、よかった。え、なんだっていうゲームだったんですけど、どうでしょうおお、よくないよくない、メタ発言よくないって。あ、テトさん、もしかしてニクの迫真の演技に驚いちゃいました。お前演技だったの、お前ふざけんじゃないよ、それせっかく解除しやがったと思ったら演技だった、あはあはじゃないよ、年上なのに情けないですね、年上なんだ、あめちゃめちゃ馬鹿にされてる、終わった、あー来た、スコア D スコア D、 嘘でしょ、そう、スコア D、 めっちゃ頑張って D かよ。なんだ、ミクに勝った記念としてテトショップに新しい商品を用意してもらいました。あっちのテトさん、すごい嫌な顔してましたけどね。ミクはいつでもここにいるので、また遊びたいときは声かけてください。さあ、さっきのミク戦から帰ってきたけど、このテトとはなんか喋れるか、なんか増えてる、話すでなんか増えてないかな。あ、ミクに勝ったよが増えてるな、へえ、やるじゃんなんだその顔は、なんかドラえもんのあったかい目みたいな顔すんだお前。仮にも僕の最新バージョンなんだから、それぐらいはやってもらわないとね、かわいいな。まあ、君の人気っぷりを羨むことはあるけど、実のところそんなに悪い気はしてないんだ。君のおかげで僕を知ってくれる人がいっぱい増えたし、新しいバージョンが出たのに僕を使ってくれるちょっとずれた人もいるしね。いやまあでもお互いいいところはあるよ。まあとにかく僕らを使ってくれる人たちに感謝ってことさ。ああ、このボカロを作ってくれる人ってことかな。まあ俺も、まあまあボカロ聞くからな。本当に感謝だな、それは。まあこんなもんかな。で、あと、このなんだっけ、秋田だっけ、秋田ネルだ。あ、テト、こいつはなんか増えてるかな。え、お金貸してほしい？いや、お前さっき借りたばっかり。あんたお金ないんで、いや、借りたよ、さっき。しょうがないな。またまた借りたった。マリシャか、もう使う、あんたどうしようもないバカね。特別サービスよ。ネルに感謝しなさい。ああ、なんか、照れてる。こいつさ、
あれ、こいつ結構貢ぎ癖があるのかな。好きな人に貢いじゃうみたいな、結構ホスト狂いみたいな感じなのかな。もしかしたらめっちゃくれるなお前。はあ、緑のガキに盗まれた。緑のガキって誰だ。ちょっとあんた嘘ついてんじゃないでしょうね。ふーん、別に寝る。お金も持ってるし、いくらでも貸してあげるわよ。めっちゃくれるなお前。もうなくなっちゃったの。本当にこれで最後だからね。めっちゃくれる。寝るだってお金ないんだから。いやごめんって、なんかちょっと申し訳ないなお前。なんか申し訳なくなっちゃった。お前金ないならもう貸すな。そんなもう貸してくれないのかって。お前はもうなんか強欲だな、テト。はあ、別にお金がないわけじゃないし。いやお前さっきないっつってたろ。もう飽きた、寝る。寝た、寝るは飽きたの。話しかけないで。これ話し続けたらどうなんだ。話しかけないでよ。え、いつまでいるわけ。あれ、なんか泣いてない。あれ、ごめんごめんって。そうやって寝るの反応を楽しんでるんでしょう。うん、まあちょっとそれもある。何、そんなに面白い。ネルが強がってお金貸して、そしたらネルが貧乏になっちゃう。笑えるよね。自分でも笑っちゃう。いや、返すよ。ネルはお金がないようだ。え、ネルにお金を渡す。さ、30万はあったか。俺ちょっと待って、あったか分かんないけど。あ、え、ネルにくれるの。いや、あんたなんかにお金もらうなんて。っていうか、今所持金なんぼだ。ありがとう、テト。え、テト、あんた変わっちゃったからさ。なんていうか、昔みたいに接していいのか分かんなくなっちゃって。ネルが いつも通りでいれば、また昔みたいに仲良くできるかなって。あれ、なんかこれ、ネルがあんたのこと気にかけてるみたいじゃん。いやお前いいやつだな。ちょっと俺お前の存在を知らなかった、存じ上げてなかったけど、ごめんな。ちょっとお前マジでいいやつだな。ふん、もう飽きた。寝るになってるな。なんか寝るみたいになってる。あのめっちゃ子供の頃に食ったような気がする、あのお菓子に。あれ、寝ちゃった。寝たの。寝るは寝ているようだ。てか俺30万もあったのか。あー、多分あれだな、ミクと戦いすぎてめっちゃ金稼いでたんだろうな、あの時。めちゃめちゃ戦いまくったもんな。これさ、もう一回話しかけたらどうなんだ。テトさん。お、またできるんだ。うん。いいや。今はいいや。手加減しないで。手加減しないでやってみる？ぐへ。バレてました？ぬー、かわいいな。ふう。何してんの？うんこしてる？バレてしまったら、しょうがないですね。後悔しないでくださいよ。え、なんか、マジかい。ちょっと待ってくれ、これ。マジできついかもしれないぞ。そういえばさ、これ強制解除やってたけどさ、毎回。これ強制解除せずにさ、普通に倒したらどうなるかちょっとやってみたいな。これ倒すと、あ、倒した。これどうなる？倒したら。強制解除をしないで、痛い。やりすぎですよ、テトさん。まあ2回目は驚かないですよね。あ、びっくりした。お前よかった。びっくりした、マジで。またバグるかと思った。うわ、ちょっと待って、これ。あ、Sだ、よかった。意外と高いね。意外と高いね。よかった。なんか普通に下手くそだったから D とかになるかと思いきや S だったわ。ここからの眺め最高なんですよ。大きな声で歌いたくなります。いや、でもこれどういう崖なのこれ。ここだけちょうど出っ張ってたんだ。このここだけ崩れそうじゃない、その崖。大丈夫かな。終わったわ。終わっちゃった。